皆さん、こんにちは。暁初歩学院、林田行慶です。それでは、7月からね、始まる、書道バトンの課題なんですけど、説明します。こういった具合になってるんですけど、なかなかね、見慣れない字があって、それで、また、画数が多い字があります。移足、乱挙、これなんかすごい画数が多いので書くの苦労するかと思いますけど、南旅、場所ですね、これは8月ですね。武益、これがちょっと読みにくいですね。武者と読んでしまいそうになるんですけど、武益ですね。で、神仙、これはもう神さんですから、仙人の神さんですから分かりやすいですね。これを課題としていきますので、またたくさんの応募お待ちしております。この頃なかなか、たくさんいい作品ですね、楽しい作品ですね、お送りいただき、作品数も多くなってきましたので、よろしくお願い申し上げます。今から、飛ぶという字を書きます。これは人に頼まれて書いたことがあるんですね。もともと、パイロットの方がやっぱりその飛ぶという字を書いてほしいということを言われて書いたことがあります。その時に書く3ですね。それについて今日は説明させてもらいます。まあ実物ではないんですけど、その時と同じような感じで書きました。それで、その横ですね。ここですね。まあ、ちょっとこれは匿名なんですけど、違う人の名前を書きますので、東先生と。まあ、東先生から頼まれたということで、ここで、こう書きます。書を頼まれるですね。まあ今書いたので、まあ一応7月ということにしますと、今年の年号ですね。希望で、この間から書道バトンでやってる移足ですね。速で、ここに自分の名前ですね。移足行慶、7月ですね。7月行慶、東先生に書を頼まれる、希望、移足、行慶。まあ、今年の年号で、7月、行慶。で、ここに、ハンコを押します。この場合、ここに書があるので、ここに書はいりません。
ここの3なんですけど、今回は東先生に賞を委ね、まあ賞を頼まれですね、書いたということになります。ここの部分なんですけど、例えばあげる場合はこう定序東先生、これ逆になるんですけど、新定東先生、贈定東先生、こういった言い方もあります。さらにもう少し丁寧に言いますと、検定、拝定、金定。で、また、この先生ですね、東女子とか、東君とか、東殿とかあります。こういったのは、その時に応じて使い分けていただいたら結構です。